レベル47、ザ・アダーウッドについて解説していくよ。アダーウッド？聞いたことない単語だな。まずは部屋の外観。レベル47は、様々な木々がある森林で、濃い緑色の苔や藻などで覆われているんだ。マイナスイオンがすごそう。次に、レベル47について説明するよ。レベル47の生存難易度はクラス3。危険で、対策しづらく、エンティティが時々出現するんだ。スリルが味わえる森だったわ。次に、レベル47の特徴について説明するよ。レベル47にある木々は、高さが約30メートルを超えていて、樹齢は数百年から数千年に及んでいるようなんだ。バックルームズにある木々って、突拍子もなく生成されるのか。本当に昔からあるのかわからないよな。森林内の日中は、森全体が濃く湿った霧に包まれていて、直射日光が差し込むことは一度も確認されていないんだ。でも明るさは一応保たれてるんだな。夜になると、毎晩必ず霧が晴れ、満月が姿を現し、この月は一見、現実世界から見える月と見た目は全く同じなんだけど、現実世界より距離が数倍近く、月の裏側が常に見えるんだ。アルテミス2と同じ光景が見えるのか。また、星や天の川も見ることができるんだけど、現実世界から見える星座とは一致せず、稀ではあるんだけど、金白色のオーロラが時折観測されることもあるんだ。現実世界っぽいけど、よく見たら全然違う世界観がバックルームズっぽいな。レベル47内でのマッピングは、極端な時空の歪みにより不可能であることが判明していて、ザ・バックルームズ全体に見られる非線形非ユークリッド的なトポロジーに加え、直接見えていない森のあらゆる部分は、ありとあらゆる可能性の状態の重ね合わせにあるように見え、目視されない限り、特定の状態や位置に存在しないんだ。つまりどういうことだってばよ。つまり、移動するたびに地形が変化していて二度と元の場所に戻れないってこと。すごくわかりやすくなった。また、森自体の性質も比較的ほぼ一緒なため、こうした地形の変化は大抵微妙なもので、すぐには気づきにくいんだよね。普通は道に迷ったと思っちゃうもんな。この現象は、初めてこの地を訪れる人にとって極めて不安を煽るもので、大抵はレベル47の空間性質を疑う前に、自分の方向感覚そのものを疑うことが多いんだ。てか、レベル47自体がおかしいってどうやって気づいたんだろうな。ちなみに、物体が重ね合わせの状態にある時は時が止まっているように見え、観察中に物体が被った損傷や変化が元に戻ることが多いんだ。ということは、つまり、物体が直視できるエリアから離れると、焚き火や即席の道具、武器などは消えたり、以前の状態に戻ったりすることが多く、サバイバル生活が困難になりかねないんだ。となると、ここでの定住生活は難しそうだな。レベル47には、木々の他にも小川などの天然の水流が多く見られ、その水は外して飲料しても安全で、キノコは最も豊富で入手しやすい食料源なんだけど、中には有毒なものや幻覚作用のあるものもあり、この地域に自生する全ての種の記録はまだできていないんだ。なかなかに厳しい環境だな。次に、レベル47にいるエンティテについて説明するよ。レベル47には、鳥や哺乳類、両生類を餌とする多種多様な蛇が数多く生息していて、顕著な例外を除き、至って普通の蛇が多く確認されているんだ。なんだよ、例外って。レベル47の蛇に危害を加えたり殺したりすると、レベル47にいる定住者たちがグレートオールドアダー、あるいは単にグレートアダーと呼ぶ、鮮やかな真空色の北のボアが即座に現れ、加害者を狩り、食い尽くすことになるんだ。こいつが例外か。逆に蛇を殺したり傷つけたりした結果、グレートアダーが現れなかったという事例は知られておらず、グレートアダーをうまく回避したり撃退したりした例もないんだ。無敗の大蛇なのか。なので、レベル47を訪れた際には警戒を怠らず、このエンティテの怒りを買わないよう、うっかり蛇を傷つけてしまわないようにしなければならないんだ。なんかグレートアダーがダラーマジュラに見えてきた。また、レベル47において蛇の唯一の天敵は、カラスやワタリガラスだということが確認されているんだけど、こうした捕食行為はグレートアダーを動揺させることはないらしいんだ。天敵には反応しないのか。グレートアダーはレベル47における蛇の神聖視される地位と相まって、ジアダーウッドという愛称で呼ばれるようになったんだ。これがサブタイトルのモデルになったのか。夜になると、巨大な黒いイヌ科の動物の群れが活動を始め、遭遇してしまうと襲ってくるんだ。夜にも別種がいるのかよ。この犬のようなエンティテは、ブラックシャックスや、アダーウッドボルブスとも呼ばれていて、これらの獣は、森の変幻自在な性質を巧みに利用しているようなんだ。空間を操れるスキルを持ってるのか？また、その長く不吉な遠吠えは数マイル先まで響き渡り、刻々と変化する地形の中で、他の群れの仲間への合図となっているんだ。
集団で行動してるのは厄介だな。偵察役が獲物を見つけると、狩猟隊の他の個体が合流するまで、決してその獲物から目を離さないため、その結果、偵察役は攻撃することなく、長時間にわたり至近距離で獲物を付け狙い、単に恐怖を与え続けて疲れ果てさせることになるんだ。シャックス自身も、獲物に気づかれていない時には、短距離を瞬間移動できるようなんだけど、その動きは在来の植物群よりもはるかに制御されたものなんだ。つまり、レベル47の空間特性をほとんど受けないって考えた方が良さそうだな。ブラックシャックスに追われてた場合、今いるエリアで最も高い木に登ることがベストで、シャックスは昼間には一度も目撃されたことがなく、夜明け前には必ず巣穴に戻るらしいため、夜明けを待つのが最善の生存策となるんだ。なので、可能な限り木の上で眠り、夜間に目立たないようにすることも、推奨されているんだ。こいつら木には登ってこないのか。これらの他にも、レベル47にいる固有のアイリッシュエルクの亜種もいるんだけど、オスや子連れのメスは人間に対して極めて攻撃的になることがあるんだ。どんだけ危険動物いるんだよ。遭遇した場合は、直ちに双方向の視線を遮り、攻撃を回避することなんだけど、この方法はブラックシャックスには効果がなく、生存者は、一撃で仕留めるだけの火力を備えていない場合、脅かされたり激怒したりすると、極めて危険な存在となるため、これらのアイリッシュエルクを狩ろうとすべきではないんだ。なんかモンハンの世界より厳しくね？次に、レベル47にいるグループについて説明するよ。レベル47には、唯一のグループがいて、森の中に一本の蛇行した小道に出くわすことがあるんだけど、その小道も依然として非線形非ユークリッド的ではあるものの、重ね合わせの状態にあるわけではなく、一度見つかれば消えてしまうことはないんだ。空間特性を克服したグループなのか？この小道を見つけた生存者は、出口やその他の見どころへと続くことを期待して、自然と道に従って進んでいき、何日もその道筋をたどり続け、水を求めてやむなく引き返すものの、結局どこにもたどり着けない生存者もいるんだよね。グループにたどり着くまでの道のり長くね？また、わずか7マイルほど辿っただけで、その道が空き地で途切れていたと主張する人もいて、その空き地には、巨大な邸宅か、あるいは古代の巨石遺跡のいずれかが存在するんだ。建物も不確定要素なのか。この二つは、重ね合わせの状態で同時に存在しているように見え、いずれにせよ、その空き地はオフィオンオカルト教団と自称する集団の本部らしいんだ。宗教団体かよ。この教団について素性がほとんど知られておらず、というのも、彼らは秘密の林に迷い込んだ生存者に対して、概して敵対的な態度を取るため、彼らは生存者を助けることには全く関心がなく、生存者を不法侵入者とみなしているんだ。排他的だな。唯一知られているのは、彼らがグレートオールドアダーを深く崇拝していることなんだよね。彼らはグレートアダーを、神秘的な知識と力の源として崇める、神聖なる世界の蛇の子孫、あるいは化身、あるいはその発言であると信じているんだ。あの蛇を崇めているのか。この教団の信徒たちは、小道沿いや森の中にも目撃されていて、大抵はフード付きの真紅の衣と象牙の仮面を身につけていて、普段は生存者に対して無関心なんだけど、遭遇した際の反応は、拉致から布教活動まで様々なんだ。バイオに出てきそうな見た目だな。布教活動の場合、彼らはしばしば、自らの教団が持つ秘術や奇跡的な力、さらにはバックルームズを自由に行き来する能力について自慢げに語り、その話は間違いなく大げさに誇張されているものの、彼らは普通の人間よりもはるかに自信を持って森を進むことができ、グレートアダーを召喚し、ある程度は操る能力も示しているんだ。伊達の宗教団体じゃねえ。ちなみに、ブラックシャックスでさえ、教団のたった一人のメンバーから逃げ出す姿が目撃されているんだ。あのブラックシャックスでさえ逃げ出すのか。生存者たちは、このグループのメンバーとの接触を、できるだけ避けるよう推奨されていて、彼らを刺激してはならず、援助や救済の約束は全て偽りであるとみなすべきなんだ。危険動物はいるわ、宗教団体はいるわ、これでクラス3なのか。最後に、レベル47の入り方や、次のレベルの生き方について説明するよ。まずはレベル47の入り方。任意のレベルで、枯れ木の空洞内でノークリップするとレベル47に。一方、レベル47の脱出方法は、これも同じくレベル47の任意の場所でノークリックすると、ランダムなレベルに、行くことができるんだ。出入りしやすい空間なのか。ということで、今回はレベル47について解説したよ。レベル47は、かなりカオスな森の空間で、ここに入ったら、速攻で出た方が身のためだな。いやいや、ここにいたら速攻やるべきことあるじゃん。え？人狩り行こうぜ。無理すぎるだろ。